はい、風景です。どこ行けばいいか分かんなくなっちゃったって感じなんですけど。このタイニーブロックでは海岸に降りられるみたいで、すぐそこ降りられますね。降り立つことができますね。で、ここは、まだ来たことないところですね。この左端の方。町があるみたいなんで、そっちの方行ってもいいんですけど、どうしようかな。いや、実はそこ、まだ行って意味あんのかな？ほら、忍者っ子がいないんで、忍者っ子の故郷なんですけど、そこで多分イベントがあるんだよね。ちょっと、あれか、ちょっと戻ってみるか。ちょっとカット気味に、ですね。一箇所行っておきたいところがあるんですよね。まあ、そこカット気味にちょっと行ってみますね。はい。ここなんですけどね。ここ地図で言うと、って言ってもわかんないか。どうすかね。少なくとも俺ね、わかんないです。ここね、ゴンガガエリアなんですよね。前来ても意味なかったんだけども。ちょっとこのタイミングで。タイミング的にはどうなんだかよくわかんないけど。ここね、情報をもらいまして、コメントさんに。で、来よう来ようって思ったんですよね。で、また客か。こんな偏僻なところによくもまあ。けど一足遅かったな。キーストーンならもうねえよ。キーストーン。なんだお前ら、あれ目当てで来たんじゃないのか。キーストーンってのはこの世界のどこかにある古い神殿の扉を開ける鍵よ。聞いて驚け、その神殿とは、なんと古代史の神殿だ。古代史の神殿。本気にすんなよ。ただの言い伝えなんだからよ。で、なんかやっぱここ意味あったんですね。キーストーンはどこだ？売っちまったよ。いやーよ。俺も売る気なかったんだけども。どうもあの人、有無を言わさず、迫力で負けちまってつい。どこの誰に？コルト操作で園長やってるディオだよ。なんか展示室に飾るって言ってたから行ってみな。あの、次の行き先は、ゴールドソーサーですね。行き先わかりました。なんかタイミング的にバッチリでしたね。他の話。ここの武器は全部俺様の作品だ。けど最近は材料が手に入らなくてな。そうだ、あなたたちミスリル持ってねえか。もし譲ってくれるなら何かプレゼントするぜ。譲る。ありがてえ。じゃあ大きい箱か小さい箱か一つ選んで持ってっていいぜ。ミスリルここで開けたつんですね。で、この情報をもらってたんですよね。で、小さい箱って多分これのことだな。大きい箱には、なんだっけ。金の腕輪だったかな。あれ？ここじゃないのかな？ちょっと待って。小さい箱ってどこなんだろう？これかな？勝手に開けるなって言ってたからな。最初、金庫を選ぶと、あ、これだ。大いなる福音手に入れました。大いなる福音って、そうだそうだ。俺これ手に入れたかったんだな。究極リミットマーサー、大いなる福音が覚える。これ、エールスに使うと、これでいいかなって言ってたけど。これで覚えたことになるわけだな。大いなる福音。これセットします。これで、エールスのリミット、コンプリートしましたね。ちなみに、クラウド、メテオレインまで覚えてますね。だけど、レベル2のもう一つの技とか、覚えてないですね。まあ別に使わないんでいいんですけど。で、ヴィンセントは、レベル2のデスギガスって覚えてますね。これ今セットしてる状態ですね。で、ちなみにレベルごとに一つずつしか、ヴィンセントは、リミット技がなかったと思います。確かに。で、どうしようかな。今回、まあ、時間結構余ってるんですけど、ゴールドソーサーに今日イベント進行できちゃうんですよね。だけども、魚類道ついででもないけど、もう一つやろうかな。イベントを。忍者っ子仲間にしたいな。そうすれば、そっちの方面のイベントをこなせると思うんで、じゃあまたカットして、まあ、そういうことやろうかなと思います。というわけで。はい。今、ポーズ中ですけど、ようやく。ようやく、こいつ。何回目の挑戦かな？謎の忍者。謎の忍者ね。こいつ、この野郎、吹っ飛ばしてやる、見てろ。まず、こいつは吹っ飛ばさないとダメだな。動画裏でも失敗してるんで、
5回目くらいかもしれない。こいつ心がひねくれすぎてんだよ。よし、じゃあ今度こそ。この収録は無駄にならなければいいが。まずセーブするとダメなんだよね。おい。畜生、この私が負けるなんて。これ1回収録したよね。確かね。失敗した回。やい、このツンツン頭、もう1回勝負だ。え、これどっちだっけ？え、ちょっと待って。え、これ、興味ないんだっけ？だっけかな。記憶がかなり薄れてるんだけど。む、逃げる気、ちゃんと勝負しろ。しろったらしろ。シュッシュ、どうしたどうした。私の強さにビビってんだろ。これ、マーナだっけ？合ってるか？やっぱりそうか。まあ、私の実力から言えば当然だね。あんたらも頑張るよ。また気が向いたら相手してやるからさ。じゃあね。本当に言っちゃうからね。本当の本当だよ。あ、これやだ。これ前回、収録、前回の収録で54にして、ダメだったんだな。アドバイスいただきました。頼りにしてるよっていうところを見せると、仲間になってくれるという、アドバイスをコメントさんでいただきました。ありがとうございます。ちょっと待ったにしてみるか。なんだよ。私にまたなんかよ。ははん、さては、あれかな？私があまり強いんで、ぜひ助けてほしいと。この私に一緒に来てくれた、そういうこと？これ、なんだっけ？そういうこと、あれ、ここでミスったんだっけ？え、これ、そういうことに しようか。やっぱりね、いや、参ったな。うん、どうしようかな。でも、そこまで言われちゃ、この私も断れないし。よし、わかった。あたりについてやるよ。これは先を急ごうだった気がしますね。あれ、ちょっと、私まだ名前。ユフィ。私、ユフィ、一つよろしく。やっと仲間になったぞ。へへへ、うまくいったよ。あとは、あれを何して、クックク。おい、待てよ、待ててば。やっと仲間にしたぞ。いやー、多分ね、こいつのせいでね、10時間以上使ってます。本当に。トータルで考えるとね。たった3分の動画を収録するために。じゃあ、違う。ピッチで呼び出す前に、マティリー外しとこうか、ヴィンセント。ちょっと待ってっちゃかった。装備変えちゃおう。エイジンコードつけてます。これね、マティリアーナが多いですね。ただ、連結穴じゃないんで、やや微妙かもしれないけども。これ、まあ、金の指あたり、腕あたりしておいて。ちょっと待てよ。これ、装備してる意味ないな。じゃあ、ユフィ入れていくか。37レベルですね。あれ、クラウドなんか怒ってんな。ちょっとクラウドの怒りを鎮めておこうか。じゃあ装備。十字手裏剣。これいいですね。2倍。あとは、まあ、今回はもういいか。切っちゃうかでもどうかね。何つけようかな。いいかな。なんか時間かかりそうですね。こういう作業が。いやいや。ちょっと無駄に時間使ってしまった。とりあえず仲間しました。体型、これつのがいいからな。よし、ここにしよう。よーし。じゃあ前回は、じゃなかった。次回は、左の島ですね。あそこ、ウータイって言うんですけど、あそこの、町があるんですけど、そこから始めようかな。その直前あたりから。と思ってます。というわけで、ご視聴ありがとうございました。